番山下総君。おはようございます。久しぶりに一般質問させていただきます。どうにもタイミングが悪くてここのところできていなかったんですけれども、今日は3点伺おうかと思います。まず有人国境離島地域の保全及び特定有人、国境等地域にかかる地域社会の維持に関する特別措置法について、非常に長い、法律ですけれども、これは今年の、4月4日に衆議院を全会一致で通過しまして、これちょっと質問にちょっと19日って書いちゃってるんですけども、20日ですね、今年の4月20日に参議院において可決いたしました同法は、八条町議会においても昨年の第4回定例会で早期成立を求める意見書を提出したところであります。平成29年4月1日から施行されますけれども、同法第10条第4項の規定による、都道府県に対する要請の進捗状況について次のとおりお伺いしたいと思います。1、同法第10条2項に係る項目1から7まで。2、同法第11条および12条および第13条に係る事項、これについてお伺いしたいと思います。進捗状況についてお答えください。続いて後継者育成事業に係る奨学金の給付状況等について、本年度より始まった八丈町の給付型奨学金について次のとおりお伺いします。1、奨学金の給付人員。2、進学者の学部。3、基金の残高。4、卒業後の就労見込みについてお伺いします。3つ目、認定農業者の目標達成状況について、一次産業に、の後継者の育成については各課連携した取り組みが始まったものと理解しています。今回改めて現在の就農者数と認定農業者の割合、認定農業者の目標達成率についてお伺いしたいと思います。また認定農業者の認定基準、それから優遇される事項ですねについても明確にお答えください。このあたりですね、何度か予算審議の中で質問していますけれども、正確な数字でですね、今日は答えていただきたいと思います。よろしくお願いします。企画財政課長。それでは、私の方からは山下総議員の1つ目、有人国境離島地域特別措置法関連のご質問にお答えしたいと思います。まず、この特別措置法によりまして、東京都におきましては三宅島、御蔵島、八丈島、青ヶ島の4島が伊豆諸島南部地域として特定有人国境離島地域に定められました。この特定有人国境離島地域を持つ都道県は、国の基本方針に基づき、特定有人国境離島地域についてその地域社会の維持に関する計画を定めることが努力義務化されてございます。現在、国は基本方針の原案作りを進めておりますが、並行いたしまして東京都におきましても地域社会維持計画の策定に向けて作業を進めているところでございます。その一環といたしまして、去る6月に町に対しましてご質問にもございました特別措置法第10条第2項に掲げる1から7までの項目についての要望調査があったところでございます。町からは具体的な要望といたしまして、定期航空路利用者すべてに対する運賃補助の創設、特産品等の海上輸送支援補助の対象拡大、観光庁出先機関の設置、災害避難所の改修支援などを挙げているところでございます。計画につきましては十分な審議を経て29年度に策定されると伺っているところでございます。続きましてご質問の2点目でございます。特別措置法第11条から第13条では
国は施策の推進に必要な財源措置を講じること、また国や地方公共団体が行う定期航路や定期航空路の運賃の低廉化について特別の配慮を行うことが明文化されてございます。国の来年度予算におきましては、内閣府といたしまして仮称ではございますけれども、地域社会維持推進交付金50億円などを概算要求として盛り込んでいると聞いてございます。今後さまざまな施策が町の方へも情報提供されると思いますが、地域の特性や実態を踏まえた実効性のあるものとなるよう国や都へ要望してまいりたいと考えております。以上で回答とさせていただきます。教育課長。はい、議長。6番、山下総議員の、2つ目の、奨学金にかかる、ご質問について、回答いたします。1つ目の、奨学金の、給付人員は現在のところおりません。奨学金の、条例が可決したのが3月の後半で、すでに進学が決まった学生は日本学生支援機構などから奨学金の手続きを済ませており、早期の PR が難しかったことがその理由だと思います。今年度につきましては6月に行われました8校の進学ガイダンスで町の奨学金を PR しまして、4件ほど奨学金を利用したいとの問い合わせ等も受けてございます。今後も8校と連携を取りまして、奨学金の PR、そして利用促進に向けてですね、取り組んでまいりたいと考えておりますので、よろしくお願いいたします。2つ目の進学者の学部と、卒業の修了については、現在、給付が支社がいないということで、よろしくお願いします。3つ目の基金の残高は、取り崩しをしてございませんので、2、3万でございます。以上で回答とさせていただきます。4問4番につきましても、給付をですねしてございませんので、就労の今現在の給付の人の人はいないということで、よろしくお願いします。産業観光課長。はい、議長。6番議員、山下総議員の3番目、認定農業者の目標達成状況について回答させていただきます。まず、就農者数ですが、農家戸数として回答させていただきます。370戸になります。次に、認定農業者の割合ですが、8月31日現在で118名を認定しており、約 32% となります。続いて目標達成率ですが、基本的には、認定農業者に、経営改善計画を立ててもらった5年後の更新時に、達成できたかどうかということを確認しておりまして、最新ですと平成27年度の更新時、66名が更新対象者となっておりまして、そのうちの26名が目標を達成しております。認定基準につきましては、認定を受けるための農業経営改善計画が、八丈町農業基本構想の中で示しております、目標とする農業経営指標、年間農業所得と労働時間になってございますが、年間農業所得、これ、あくまでも所得でございます、粗収入ではございません。これが300万円程度と、600万円程度の2本立てとしております。で、労働時間につきましては1800時間程度というような指標となっておりまして、これを達成できるような計画になっているかどうかを基本線として認定してございます。認定農業者の優遇措置につきましては、
基盤整備のための補助事業や農用地の集積を認定農業者に集中的かつ重点的に実施すること、あるいは経営改善のための資金の低利融資などがございます。参考までに、ロベネットハウスですとかストロングハウス、あるいは鉄骨ハウス、こういった町で行う補助事業はすべて認定農業者に対しての事業でございまして、27年度までの総棟数365棟を整備してございます。また農用地の集積につきましては、認定農業者の所有地約148ヘクタール中、農地の流動化によって58ヘクタールを実施してございます。融資の部分については、これはJA の方が窓口となっておりますので申し訳ありませんが、数字はつかんでございません。以上で回答とさせていただきます。6番。それでは再質問させていただきます。まずは有人国境離島特別措置法の方からですね、させていただきますけれども、この、特措法に係る議員連盟というのが発足したというのは皆さんご存知と思います。皆さんのところにも東京3区ですから石原弘隆議員の方から概算要求の締め切りにの後ですね、資料が届いていると思います。まあ、これによると、まあ、今企画財政課長が回答した内容がですね、大体入っているんですけれども、まあ、かなり金額的な部分では概算要求は、地域社会維持交付金ということで国費が50億円が入っているということですね。でその他にもですね、今の質問実はね、関連するんですね。認定農業者の話ですとか、まあ、奨学金はまあちょっと、まあ、これは今日はもういいです。来年頑張ってくださいというしかないので、いたしますけれども、まあ、これ見ていくとですね、流通コストだとか航空運賃だとか、後ほど、武藤議員の方からも同じような内容でね、質問があると思うので、そこは軽くしておきますけれども、ですね、各府経常予算における目標設定等による配分拡大等というのがあるんですね。これがですね、農林水産業への新規就農事業等について優先採択枠を設定するなど、この今の新しくつけられた予算にの範囲外でもですね、かなりですね、この島嶼地域、まあ、今度の特定有人、離島ということで八丈島入っておりますから、もう本当にこれは全てですね、活用していただきたいんですね。そんな中ですね、八丈島のこの法律に対するアクション、今年の6月に東京都から、調査があったということですけれども、それ以外に何かやってるでしょうか。適用外の北部の島々にですね、まあ、この伊豆諸島、北部は入っていません。三宅、三倉、八丈、青ヶ島だけです。北の島にですね、遠慮していちゃとてもね、やっていられないですよ。遠慮してないですか。この法律はですね、まあ、もう概算要求締め切っておりますが、長崎県が、ね、先行しているというふうに情報を得ております。確かに長崎すごく多いですね。このままでは西の方ですね、の島々の、運賃補助に消えちゃうよというふうにも聞いております。まあ、八丈がこれをですね、しっかりと、予算を取ってくるだけではなくて、住民に還元するようなものにしていくためには町長がね、先頭だってこれやっていただかないと困るんですよ。またですね、三倉と青ヶ島、この2つは八丈ハブにしておりますから、この2つの島ともですね、まあ、八丈大きいですからね、イニシアチブを取っていくつもりであるのか、そこの部分についても伺いたいと思います。もちろんできることとできないことはあると思いますけれども、現時点で要望する事項をもう一度明確にですね、示してください。これはですね、今週内閣府が、内閣官房が都道県を集めて情報収集をしますけれども、ここでですね、何ができるのか、
情報をつかんでますでしょうか。今週やるそうですよ、内閣が道府県を集めて、話をするそうです。ここの部分で、都に対して何かやっているのか、もう一度ですねお答えください。本当にこれ住民にとっては蜘蛛の糸と一緒ですよ。私たち議会も議会の中でも航空運賃の問題ですね、かなり議論してきましたけれども、なかなか突破口がなかった中で、この法律が突破口になるだろうと私は思っております。おそらくどなたが聞いても突破口に、なるだろうと思いますよ。何しろ国会では全会一致ですから、衆議院は全会一致、参議院は山本太郎一人だけが反対している、そういう法案ですから、もう本当に、国政レベルでも理解が得られているものだと思います。しっかりとこれはですね対応していただきたいと思います。それからですね、認定農業者の部分ですけれども、今回ですね、なんでこんな質問をしたかというと、やはりですね、一次産業というのをやっぱり元気にしたいというものがあります。もちろん町も同じ考えでやってらっしゃると思うんですけれども、一つですね、次の、最初のこの質問の有人離島の部分も絡めてですね、しっかりと前に進めていただきたいと思ったからなんです。で、今日はですね、数字だけ聞かせていただきましたので、これはまた次回にしたいと思います。有人国境離島特措法についての部分だけお答えください。よろしくお願いします。1番だけ。はい、1番だけ。企画財政課長。はい。それでは山下総議員の、再質問をお答えしたいと思います。まずですね、我々が要望しているものつきましては、先ほど申しました通り、東京都からヒアリングがあったということの、特別措置法第10条の、第2項に係る1項から7項目ということで、繰り返しになりますけれども、定期航空路利用者すべてに対する運賃補助、これはなかなかですね、住民向けとかはあるんですけれども、なかなか全利用者を対象したというのはなかなかなかったことですので、ぜひ我々はこれを要望していきたいと思っているところでございます。また、特産品等の海上輸送支援補助ということなんですけれども、今、こちらにつきましては、国の方は、特産品の品目を2品ないし3品目と決めてございます。私どもとしましては8条、これだけの産品ございますので、できるだけ多くの品目をにしてほしいということで要望を挙げたところでございます。それから、観光庁機関の設置ということでございます。大変最近災害も多いですし、また排他的経済水域の、不法侵入みたいなところもありますので、そういったことでですね、監視役割をする設置等もお願いしていきたいと思っているところでございます。また、災害避難所の改修支援ということでございますけれども、こちらも今、三恒公民館の建て替えをしているところでございますが、昨年度におきまして、こちら離島活性化交付金が使えないかということで要望を挙げました。しかしながら、残念ながら採択に至らなかったということもございまして、そういったところの拡充ということで要望を挙げているところでございます。その点を重点としまして、私ども今年度挙げさせていただいたところですので、よろしくお願いいたします。それから2つ目でございますけれども、御蔵島、青ヶ島との連携ということでございますけれども、その辺につきましてはまだ横の連携が取れてございませんので、その辺については今後、何ができるかを検討してまいりたいと考えてございます。そのようなことで、先ほど私の方でですね、地域社会維持推進交付金50億円ということでございましたけれども、先ほど山下総議員言われたとおり、離島活性化交付金についても拡大されてございます。また、離島漁業再生支援交付金なども拡充されておりますので、我々もですね、知恵を絞りながら最大限活用してまいりたいと考えているところでございますので、よろしくお願いいたします。第6番すいません、再質問です。ちょっと私の聞き方が悪かったですね。離島活性化交付金は確かに前年度12億から今年16億、来年16億に増えるんですけれども、これは418棟ですかね、対象となる島が。で、その中から、当て込むというんですけども、なかなか難しいです。今回はうんと少ないですよね、70何棟ですから、そこで50億入ってくるということです。
でまずこの配慮なんですけれども、まあ、航空運賃についてですけれども、飛行機が飛んでるところはそんなに多くないですよね。となるとやっぱり八条がだいぶ有利じゃないかと思うんですけれども、全ての、 方に対してっていうメニューはないとおっしゃいましたけれども、まあ、大体がですね、住民に対する運賃補助っていう形で、使われていくようです。ですから、まあ、欲張る必要はなくて、住民の運賃補助から始めても私はいいと思うんですけれども、まあ、無理をして取れないよりは現実的なところから取っていっていただきたいと思います。まあ、その辺ちょっともう一度聞きたいと思います。で、まあ、長崎の方がですね、たくさんありますよね、島が。で、そっちの方が先行してやってるという情報はあるんですけれども、どこのあたりでですね、活動されているのか把握しているでしょうか。その辺ちょっとお聞かせいただきたいと思います。まあ、東京は少ないですし、まあ、ほとんど東ですと新潟と北海道と東京なんでしょうか。あとはほとんど西になっちゃいますけれども、まあ、これの中で東京が出遅れているっていうのはやはりまずいことなんですね。もう概算要求を締め切りしてますから、出遅れちゃったということであっては非常に困るので、まあ、7つの項目について一つ一つ要望したというのは、まあ、当たり前のことなんですね。ですがそれ以上に町長頑張ってですね、やっているっていう姿勢をですね見せてください。東京遅れてるって言われてますよ。特に八丈からはあんまりないんじゃないかっていう情報もありますよ。長崎とか西の島がね、ガンガンやってるのに東京の島やってないって聞こえてきますよ。町長どうなんですか。これ伊豆諸島北部の島に遠慮してるなんていうことがあってはならないです。南の島だけの問題じゃないんですけれども、遠慮せずにやっていただきたい。町長その辺ですねちょっとだけ聞かせてくださいよ。よろしくお願いします。これで再質問終わります。はい、町長。はい、いや、総議員から力強いご支援をいただきました。本当に、私はやっぱり東京都はですね、内海離島と国境離島、また小笠原特別措置法ということで3つの法律に、離島がなっておりまして、そういう部分でですね、ちょっと遠慮してっていうか、そういう部分もあったのかなという反省しているところでございます。まあ、そういう意味でですね、今度の法律は、国交省から、内閣府ということで、予算の出どころは違うわけですので、そういう意味でですね、積極的にやっていきたいなと思っております。まあ、先ほど、まあ、本当に航路の問題が、航空路の問題が私は一番大事かなと思っておりまして、できれば奄美群島の、特別措置法ぐらいの、航空運賃といいますか、まあ、奄美も離島住民また、旅行者ということで設定されておりますので、できればそこへ持っていきたいなというのが私の一番の、この法律ができた、要望する一番の、ところだなと思っておりますので、そういう意味で、頑張っていきたいなと思っております。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。